これやって刺してで123そこでいいのか。そうですね。戻すんだ。でここで戻して、で、でこの SST 切ってる。あ、SST 切らんかな。あ、本当だ。SST を切らんかなんですね。ロックアンロックも確認してみる。はい。